10月からバンコクやパタヤなどでもワクチン接種済みの外国人旅行者受け入れ予定、そのような記事になります。こんにちは、人生に楽しい旅を、すみやきです。今回はタイの首相が7月からプーケットを開放するというような発表をしました。またタイ政府も10月からバンコクとかチェンマイとかそういったところを開放するというようなそういった発表もしました。現在タイは大変な状況なのにもかかわらず、このような発表がされているのはなぜなのか、そういったことについて深掘りをしてお伝えしていきたいと思います。タイが今大変な状況だというのは、タイでは先月から新型コロナウイルスの新規感染者が増えているようなそういった状況でもあるんですね。そのことを受けてバンコクとかチェンマイとかパタヤとかそういったところでは今月の1日から店内飲食が禁止となりました。また外国人旅行者がタイに入ってくる際も隔離期間が10日間に短縮をされていたんですが、それが2週間にまた延長をされた、そのような経緯もあります。またインドからの入国も制限がかかっているような状況です。そういったところからもともとはプーケットを7月から外国人に向けて開放する、そのような政策はあったわけなんですが、それは延期されるんじゃないか、そのような報道が結構あったような状況だったんですね。しかしタイの首相はこのプーケットの計画に関しては変更がないことを強調する発表をしました。またタイ政府が10月からバンコクとかチェンマイとかパタヤとかそういったところを開放するというようなことも発表しました。実際なぜこのような発表がされたのか、現時点でのタイでのコロナが蔓延しだしているような状況を見ると、それは無理なんじゃないかというふうに思うと思います。多分タイ政府もそのことに関してはそのように思っているんじゃないかと思います。それではなぜこのような強気な発言ができるのか、それはワクチンというものに頼っているというところがあるんじゃないかと思います。ワクチンの効果に対してもある程度の自信がある、そういったところにもよるんじゃないかと思います。そこで今回はワクチンの接種率が高い国、そういった国々では現在のコロナの状況はどうなっているのか、そういったところを見ていきたいと思います。またタイ政府はその効果だけではなく、タイ国内でのワクチンの供給、そういったものにも自信があるんじゃないかと思います。そこでタイでのワクチンの供給に対しての方針、そういったものもいろいろと最新の記事がありましたので、そちらをお伝えしていきたいと思います。そしてそれらの情報をもとにして実際タイ政府がプーケットやバンコクやチェンマイ、パタヤ、そういったところの開放に関してどのような発表をしたのか、そのことの詳細についてお伝えをしていきたいと思います。また現在のタイでのコロナの状況はどうなのか、そちらについてもお伝えしたいと思います。今回の動画もタイでの現在のコロナの状況が分かり、また今後の展望について発表された記事をいろいろとお伝えしていきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をいろいろとお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そういったものも最新情報をお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめにワクチンの接種率が高い国、そういった国では現在コロナの状況がどうなっているのか、そちらを見ていきたいと思います。こちらまずは5月8日の記事、アジアトラベルノートからになります。イギリス5月17日から観光目的の海外旅行を許可、シンガポールなど低リスク国からの帰国時の隔離も不要に、そのような記事になります。イギリス政府は国内において新型コロナウイルス感染者が減少していることを受けて、5月17日から観光目的を含む海外への渡航を認めると発表をしました。あれだけ12月に新型コロナウイルスが蔓延して騒いでいたイギリスが現在このように水際対策が緩和されだしている、そのような状況になります。イギリスは12月、国民たちがクリスマスを楽しむためにそのクリスマス前までロックダウンを続けてきたんですね。そして国民たちに耐えてくれ、そのように伝えていたんです。そしてみんなでこれからクリスマスを楽しもう、そう思った矢先に変異種が現れて一気に新型コロナウイルスが蔓延をまた始めてしまいまして、クリスマスや新年を楽しもうと思っていた国民たちも失望した、そのような経緯があります。それぐらい大変な状況だったんですが、現在こちらの画像を見ていただいても分かるように新規感染者がどんどん減ってきているような状態であります。そして増えることなく減り続けている、そのような状況でもあります。それはワクチンの接種が進んでいる、そういったところでもあるんですが、今回のイギリス政府の発表では海外に渡航する際に海外渡航先を感染リスクに応じてグリーン、イエロー、レッドの3段階に分類をするということです。そしてグリーンとなった国や地域から帰国する場合は隔離措置を不要とすることも合わせて明らかにしているということです。ですので日本では現在日本人がどこの国から帰ってきたとしても2週間の隔離は必須というような形になるんですが、それより進んだ対策をイギリスはもはや取れるようになっている、そういった状況になります。
このイギリスに隔離なしで帰国できるグリーンゾーンに指定されているのは、アジア圏ではシンガポールとブルネイの2カ国のみとなります。一方、インドやバングラディッシュ、パキスタン、フィリピンなどはレッドゾーンになります。日本やタイなどそれ以外の多くのアジアの国はイエローゾーンに分類されているということです。それではもう一つの国の状況を見ていきたいと思います。現在世界で一番ワクチンの接種率が高い国イスラエル、こちらの状況はどうなっているかというところなんですが、こちらの画像を見ていただきたいと思います。こちらは本当に急激に減っている状態でして、この新規感染者驚きの数字なんですが、5月6日が一番最新のデータになるんですが、5月6日の新規感染者は39人ということなんですね。1月18日の新規感染者は1万117人だったのが現在39人まで減っていて、しかもイスラエル国内ではワクチンパスポートが発行されていて、ワクチンを打った人たちは自由にイスラエル国内を旅行したりとか、またレストランに行ったりイベントに参加したりとか、そういったことができているような状況なのにもかかわらず、今5月6日の時点で新規感染者が39人というような、そういった驚きの数字だということなんですね。こういったところから見てもワクチンの効果というものはある程度信頼がおける、そういったところじゃないかと思います。そういったことを受けてタイ政府はワクチンに効果あり、そういったことを思いワクチン接種をタイ国内で加速させて、そしてタイを開国へと向かう、そういった計画をしているんだと思います。それではタイでのワクチンの接種の展望についてはどうなのか、そちらを見ていきたいと思います。こちらは5月9日バンコク州法からの記事になります。タイにサイアムバイオサイエンスという会社があるんですが、こちらがアストラゼネカというワクチンメーカーからワクチンを製造してもいいというような、そういった技術提供を受けて許可を得たんですね。そしてこのサイアムバイオサイエンスという会社がワクチンの製造を開始したんですが、これに対してアストラゼネカ社指定の研究機関がそのワクチンの検査を行って品質に問題のないことを認めたと発表をしました。ですので近いうちにタイでは欧米で生産したワクチンだけではなく、タイ国内で生産したワクチン、それを接種していく、そのような状況になっていくと思います。そしてこちらもう一つの記事なんですが、5月8日バンコク州法よりタイのプラユット首相の発言になります。タイのプラユット首相は複数の国で新型コロナの感染拡大問題が深刻の度を増しており、タイでも今後予想外の緊急事態が発する恐れがあるため、これに備えてワクチンを最大で2億回分備蓄する必要があるとの考えを明らかにしました。今のところタイ政府はタイ国民5000万人に2回接種するために1億回分のワクチンを調達することを目標としていますが、首相はこれでは不十分ということで2億回分のワクチンを備蓄する、そういったことを話しているということです。こういったことからもタイ政府がワクチン対応を徹底しようとしていることが伺える、そういったニュースじゃないかと思います。次にタイ在住の外国人に対してのワクチン接種に関して、こちらは5月7日バンコク州法からになります。これはタイ保健省が発表したもので、その内容は政府が進めている新型コロナワクチン接種計画は集団免疫を達成して感染拡大に歯止めをかけることが目的であり、外国人かタイ人かを問わずに国内にいる人にワクチン接種をすることが必要だ、そのように発表したということです。先の報道ではワクチンは量に限りがあるため、タイ在住の外国人には無料で接種する計画は今のところはないと保健省が説明をしていたんですね。ただこの度タイに住んでいる人は外国人であろうとタイ人であろうと希望すればワクチンの接種を受けることができる、そのような発表がありました。現在タイでは近隣諸国からの出稼ぎ労働者の間で大規模な集団感染が起きている状況で、すでにこれらの外国人に対するワクチン接種が行われているような、そういった状況でもあります。それではもう一つワクチン関連の記事をお伝えしたいと思います。こちらはタイランドハイパーリンクスからになるんですが、タイの看護学生9名が中国シノバック製ワクチン接種で副反応、そのような記事になります。タイでは4月23日と5月5日に看護学部2年の88人が中国シノバック製の新型コロナウイルスワクチンを接種しました。その後9人から副反応が出たということです。88人中9人ということですので、これは結構高い数値じゃないかと思います。どのような副反応が出たかと言いますと、1例目は接種後約14時間で呼吸困難と倦怠感があったということです。そしてもう一つ、2例目は接種後30分ほどで息切れが起こり、翌日には体のしびれがあったということです。3例目は接種した日に注射した腕にしびれがあり、その後数日間にわたって両手の指先と左足にしびれがあったということです。
そのような副反応があったということですので、ワクチンを接種して3日とか4日目、それくらいまでは副反応が出る可能性があるということだと思います。また、中国製のシノバック製のワクチンも少し気をつける必要があるだろうなというような、そういった記事でありました。それではこれまでワクチンの効果の状況、またタイでのワクチンの供給に対しての展望、そういったものをお話ししてきたんですが、それを踏まえた上でタイでどのような開放政策、それが話されたのか、そちらについてお伝えしたいと思います。こちらまずはプーケットに関して5月6日の記事になります。こちらはタイの首相が発表したものになるんですが、5月6日に開催された APAC パブリックセクターサミット、こちらにおいてタイの首相がスピーチを行いまして、7月からプーケットに限定して外国人旅行者を受け入れることを改めて明らかにしました。これに関しては以前の動画でも紹介させていただいておりますが、ワクチンを接種した外国人はタイ入国時にプーケットに行くことによって隔離なしでタイに入国できる、プーケットに入ることができる、そのような政策になります。そしてプーケットである程度の期間を過ごした後、その後タイ国内の他のエリアにも移動ができるようになる、そのような政策であります。そしてそれに続いてタイ政府が5月10日このような発表をしました。こちらの記事をご覧ください。タイ10月からバンコクやパタヤなどでもワクチン接種済みの外国人旅行者を受け入れ予定、そのような記事になります。タイ政府は7月からワクチン接種者に限定して南部リゾート地のプーケットで外国人旅行者を受け入れることをすでに発表していますが、それに続いて10月からはバンコクやパタヤなどにも対象地域を拡大する計画であると明らかにしました。こちら対象地域なんですが、現時点で発表されておりますのはバンコク、チョンブリー、パタヤを含みます。チェンマイ、スラターニー、サムイ島やパンガン島、タオ島を含みます。ペッチャブリー、プラチュアップキーリカン、クラビー、パンガ、ブリーラム、これに加えて7月から開放される予定のプーケット、これら10都県ではワクチン接種済みであれば目的を問わず隔離なしで外国人旅行者を受け入れる、このような発表をしました。ただしこのことには条件がありまして、対象地域住民の7割以上がワクチン接種を受けていること、また1日あたりの新規感染者数が200人程度以下になることを開始の条件としているということです。実際これからどうなっていくかというのはまだわからないところはありますが、タイ政府はそのような方針で今年の7月、10月、それに向けてタイをどんどんと開放していく、そのような計画であるということです。プーケットでは7月に開放ということになりますと、もう5月になりますので、旅行会社とかそういったところも準備を進めていかないと間に合わないというところもあると思うんですが、そういった状況がどうなっていくのか、そちら分かり次第、新しい情報が入ってき次第、こちらのチャンネルでもお伝えしていきたいと思います。そういったところでもタイでの新規感染者数が減っていく必要があると思うんですが、現在でのタイでのコロナの新規感染者、コロナの状況はどうなのか、そちらについてお伝えさせていただきたいと思います。こちらは5月の10日、バンコクポストからの記事になります。タイでは5月10日、これまでの24時間の間での新規感染者数は1630人であったと発表しました。こちら、新規感染者が多い順には、バンコクでは565件、ノンタブリーでは158件、サムットプラカンでは116件、サムットサコンでは85件だったということです。この数値が今後どうなっていくのか、ワクチンの接種が加速するに従い、数値がどんどん下がっていくのかどうか、そういったところが気になるところではあります。こちらのチャンネルでもそのことを追いかけながら、タイへの入国の展望とともにこれからもお伝えしていきたいと思います。いかがでしたでしょうか。今回はタイで発表された7月のプーケットの開放について、また10月のバンコクやパタヤやチェンマイ、そちらの開放について発表された内容についてお伝えをさせていただきました。7月のプーケットの開放については以前から話をされていたところだったんですが、10月からの開放については以前発表されていたのは5つ前後のエリアに限っていたと思います。ただ今回の発表ではプーケットを除くと9つのエリアということで、エリアが増えているというようなそういった状況にもなります。こういった政策も今後いろいろと変わっていく可能性もあると思いますので、そちら発表され次第こちらのチャンネルでも順次お伝えしていきたいと思います。現在日本では新型コロナウイルスが広がっていて、そしてタイでも広がっている、アジア諸国でも結構広がりを見せている、そういったところでもあります。ワクチン接種が早く進んで、そしてだんだんと新規感染者が少なくなって海外にも行きやすい、そういった時代になっていけばいいですね。そのことを期待しながら、このチャンネルでも今後も新しい情報をお伝えしていきたいと思います。今回もこちらの動画をご覧いただきましてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、最新情報をお伝えしていこうと思いますので、よければぜひチャンネル登録をしてみてください。今回も動画ご視聴いただきましてありがとうございました。